그치 웃다 와그지 거 와그지 웃다 와그지 거 와그지 난다 쇼 와그지 웃다 난다 난다 와그지 거 오마리 앞에서 와 난 난다 와그지 웃다 와그지 거 난다 ちょっとクリスマスも近いってことでね。そういうのにクリスマス。ミュージカル風に。クリスマスバージョンなの？あ、じゃあミュージカル風。ちょっとクリスマスがミュージカル風かっていうのはちょっとわかんない。なんなんだよ。まあそういうわけでですね、もうすぐクリスマスです。ですので、こちらですね、ダウンタウンの、ユニオンスクエアっていう広場にはですね、こちらのこの大きなツリーが。チャカチャーン ねえ、綺麗だよね。 ね、ここ来るとね、クリスマスだなっていう感じ入ってくんなって感じですよね、ちょっとね。いやいや、入ってるよ。その下側のアングルがクリスマス鼻くそがクリスマス鼻くそがいいんだよみたいな。おいいんだよ。クリスマス怒られるぞっていう感じがね、はい、しますよね。あ、なんかほら見て、ほらクリスマスのね、すっかり飾り付けが、まあそういったわけで、クリスマスツリーの、ここのクリスマスツリーの横には、うん、はい、いつもスケートリンクがあります。よくね、ほら映画とかでね出てくるやつ、あれニューヨークじゃない？そう、ニューヨークだけど。サンフランシスコもあるじゃん。あるけどスケートっていうイメージじゃないでしょ。でもほらこれ回ってだいたい今もう今年も終わるっていうのにこう T シャツだよ。夏日和ですよ。今日断定今年。そう、なんか今日なんて言ったら半袖なんだけど。12月とは思えないっす。12月思えない。ちょっと、だからちょっとね、ちょっとクリスマスですね、なんて言ってますけど、全然クリスマス感がないよ、ね。全然、年の瀬なんかじゃなくて、お盆だ、これ。こんな。お盆。みんな半袖着ていいっすよ。とりあえず、ちょっとアイススケート一応着たんですけど、はい、まあ、ちょっと私、氷も溶けてね、と思ったんですけど、はい、まあ、ちょっとやってるみたいなんで。っていうか、あなたスケートできるんですか？何をおっしゃっちゃってるの？ねえ、あれじゃあスケートすごい上手い悪いけど出た。でもこんなことやったりとか、嘘つけよ、こんなことやったりとかすごいするからね、悪いけど。もうじゃあ置いてくから悪いけど。あ、ちょっと滑ってんじゃないのか。え、何？スケートだけに。おい、じゃあ俺が今日滑ってねえよ全然。今日スケートは滑るけど、俺今日スケートでやりますよ。スケット語でね。痛い、マジ。おい、暴力ババア、お前。痛い。バイオレンスクッカーが。痛い。痛いんだよ、お前。鼻に当たったよ、お前。俺鼻高いんだから、あれたと違って。なんだ、その鼻。ちょっと私いつぶりかな、いつぶりだよや、私、私もしかしておい、スイスイなんじゃないのか。スイスイだよ。絶対嘘、目が泳いでますよ。なんか私あれいつぶりだろう、まあで中学ぐらいの時すごいうまかったんだけど、ガチの話で中学ぐらいすごいうまかったんだけど、東京にスケートでやってるあるよ、代々木の、 あの競技場の、それで、でも結局もうずっとやってなくって、3年ぐらい前にやったらすごいできなくなってた。どうしよう、何急に言ってることが違うじゃねえか。あ、でも急にハードル下げてんじゃねえか。あ、急にあれ、おい、なんかスケートしに来ていいのかっていうね。整備員です。リンクの待ってください、立ち上がれる。あ、立ち上がった、危なかった、とりあえず立ち上がった。あ、怖い。ちょっとトラさん、はい。
ょっと見通せば何ですか、開けたちゃんと開けたけど、あれですか、長野では学校の授業でアイススケートあったんですか。そう、冬は校庭に川から水入れて、校庭がアイススケートリンク、校庭がでもアイススケートリンクだってのそう、冬中本当に野球とかサッカーとか何にもできないからさ。うん、ていうかさ、で朝礼の時、朝礼とかどうすんの。そんなお前あれだよ、長野なんてクソ寒いから朝礼外でやんねえよ、中で体育館で。じゃあさ、それさ、校庭横切る時はさ、いちいちスケート靴履いて横切ってたの。もちろん。じゃあすごいうまいんじゃん。いや、そんなの30何年前の話だからさ。いやだけどさ、だって俺小さい時やってたやつはさ、体が覚えてるって言うじゃん。じゃあまあスケートはどうでしょう。じゃあ先行ってよ。どうだよお前。やだよ、なんでこんなことするって言ったんだろう私。あなたのは YouTube ですからね。いや私ちょっと絶対無理と思う。トリプルアクセルかますんだろ。あ、そうだよ。じゃあ行ってみましょう。あ、そんなあのキキキリみたいな指なし手袋しちゃってもお、みんなスイスイだぞ。見ろ。ちょっと待ってよ。スイスイだぞこれ。無理私。すごいっす。やめろ。顔がマジだった。無理。恥ずかしいだわ。無理とか言っちゃってんじゃんわ。お、なんだそのへっぴり腰。ちょっと手ぶれが。へいじゃねえだろ。おい、変な顔で見られてたぞお前。これはここはあれだ、ダメな人のたまり場じゃない。何なんだよここ。ここはダメダメグループ。ダメダメグループ。ダメダメグループ入ってないから。入ってた今。ガッツリ入ってた。なんか今トモを呼ぶっていうのかな。なんか今。みんな助けてみたいな感じで。みんな笑ってぞ。あーやだー。あなたどうなのこの。あれ薄いの？だいぶ感覚が戻ってきたけど。だいぶ感覚が戻ってきたけど。もう戻ったの？私にあと5時間くれる？中学の時結構うまかったんだわ私。絶対そうだこれ。Are you okay? ほら。ああいうの見ると怖くて転んじゃう。おい、伊藤みどりじゃねえのか。トリプルアクセル。やめて。あのさ、子供があのちょっとペンギンのおまるみたいなんだ。あれにやるじゃん。ここみんなこう。ペンギンオマル、ペンギンオマルを。あ、みんなダメだ。じゃあちょっとリンクをバックに、バックだよ、リンクを前に。
俺ちょっと前じゃちょっとまさこさんだけど、いいんだこれ野沢菜子パンのいいんだこんな別に、ちょっともう一回もう一回言ってきて、 Oh my god、結構難しいわ、よくこんなことやってたな子供の時、もっと水水だったん実は、でもっとすごい分かったのに私、危ない危ない、何それ、探さないでください、おい楽しんでんのか、いつもとノリが違うじゃんおめえの友達来たぞ、野沢さんもだいぶ滑れるようになってきましたね、だいぶ滑るようになったじゃん、はい、今やればできるってことですよね、うわー、アークトリプルアクセルかますよ口で言ってるだけじゃないかこれ何それキョンシフフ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 フ
と緑、はい、うあ緑じゃあ終了はい、じゃあお疲れ様でした。出たしつこくツリーからツリーからっていうか、うん、一回も転ばなかったじゃん。一回も転ばなかったね最初はあのダメダメチームでしたけども、本当だよ。なんかもうあのダメダメチームの子供たちがさ、なんか 私が滑ってるの見てさ、なんかびっくりしてたもんね。してないよ。やっぱね、ガニ股はね、スケートでうまくならないんよまあでもなんかちょっとやっぱ途中からこれさ、緑が入ってたからね、私には。伊藤緑ってこと？緑が乗り移ってたから、私途中から、ね。先生もうまかったしね。何？先生もうまかったじゃないですか。いやいやいや、先生。全然恥ずかしいっすよ。トラ先生。え、ほら、ちょこっとほら、言っちゃいなよ、ここでもほら。小学校の時は。まあ、グラスっていうか、学校でもう一番早かったですけどね。出す出す出すでも恥ずかしいよ、そんなの、お前。はぁ、まあよかったですね。まあスケート楽しかったですね。はい。まだ今では半袖ですけど。本当だよ、これ、はい。夏なんだよ。ねえ、なんかね。はい。でも汗かいちゃったね。汗かいちゃった。ちょっといい運動しました。はい。さあ、そこで、ここでですね、ここでですね、いよいよ、先週の、かけいさんの正解者の方を発表したいと思います。先週っていうか、前回、まあ、先週じゃない、そういえば先週じゃない、ついついこれねなんかほら、テレビやってたくせ、はいはい、前回のですね、前回、はい、前回のですね、かけいさんをですね、にかせいさんでしたにかせい旧白金玉でしたこれがね、白金玉当ててると思う。ていうか、聞いてもねえのにみんな勝手に答えてたやん。結構答えてて、なんかね、8回ですか9回ですかね、9回が正解だったんだけど、私も自分で分かんなかったじゃん、あれで。よく見てみたら、数えてみたら9回で、旧白金玉も合ってる人、両方合ってる人いっぱいいましたけども、大体白金玉じゃねえっちゅうの、ほんとに白金玉ですよ。はい、はい、それではですね、2か星、旧白金玉、とりあえず2か星さん正解した方ですね、行ってみたいと思います。はい、ふねふねさん、ミセスラトスキさん、トバリトキエさん、ゆめさん、サクタクエイトチューエイトさん、マミーちゃん、マミーちゃんさん、ポポッポさん、ネコタネコタネコさん、ケイキッドさん、マサユキ伊藤さん、MK さん、中村久美さん、ミツ37さん、ナオミ M さん、ナッツさん、ザギョウさん、ナオコタノさん、フレンチおはぎさん、ユーコリンさん、ミキディさん、トラトラさん、コリンコリントちゃんさん、エンジェルロックさん、ミヤミヤさん、ダッセルキムさん、テイラーマルさん、サトエ森川さん、エイメイさん、トンちゃんトンちゃんさん、NU さん、福里さん、斉藤優子さん、マサさん、チリーパイさん、チリダーさん、みかんマナさん、ミモさん、ゴタさん、ノリジャボビッチさん、セツコ、ガニングさん、グニングさん、インナーバーグジョッジーさん、アンス・ジャミロさん、エイヤマ・ミチヨさん、ワタマサさん、コユン404さん、マルボーさん、飯田真紀さん、ガッキーさん、ミニチャクさん、アリスナナさん、マサラ・ワイさん、ゴニロウさん、マオリュークさん、4年2組さん、クッキーさん、ココさん、バーニングラブ1107さん、バンビさん、レオン・ユーコさん、ミア2023さん、ココ F さん、エアキャシーさん、フエタンさん、サン・ヨロコさん、UUUIY さん、メグ・ミッキーさん、ヨッピーさん、KT ママさん、インコインコさん、ユキ岩本さん、リカコ柴田さん、チャチャさん、マユミ大久保さん、ベベドクター H さん、タカコ高橋さん、ゾウリムシさん、ディオールさんさん、445さん、ヤムヤム D さん、マク SA さん、ケイウニさん、シェリーフォーシーズンスさん、エリー H さん、さくらさくらさん、MJMJ さん、ちはる M さん、GRCN04ACCCNGOJP さん、京美さん、T&H さん、アーユンさん、毎日サンフランシスコさん、ナナナナさん、ユウさん、二村ひろかずさん、チコの部屋さん、ポンタさん、ナオさん、ミカミカ M さん、カバママさん、以上の100名の方でした。ありがとうございました。
メリークリスマス。喜ぶ顔が見たくって一生懸命選んだプレゼント。なんだなんだ。はあ、チカちゃん。おい、これなんかダジャレ？スターウォーズのヨーヨーです。ヨーダヨーヨーだ。そう。おい、ダジャレか。悩んだんだよ。どれにしようか、それ1ドルもしたんだよ。ヨーダヨーヨーだヨーダ。バシバシ1ドル1ドルもしたんだよ。100円じゃねえかお前。あのね、消しゴムと悩んだんだけど、やっぱりね、消しゴム何消しゴムと悩んだんだけど、どっちにしようかな、悩んだけど、でもまあヨーダヨーヨーかなーと思ったわけね。メリークリスマース。なんなんだよ。勝手に。メリークリスマス。